せーの、マジどうも知らぬしりと名丸と亮太です。皆さん、夏といえば、はい、何ですか？流しそうめんです。夏といえばやっぱり流しそうめんですよ。流しそうめんですね。ですね。ただよく流しそうめんってやると思うんですけど、はい、まあ我々のレベルになると、はい、もう流しそうめんでは満足しきれないと。音が流れてくるの。そう、流れてくるの。あ、来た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 すって、もうこのあの作業はもう古いんですよ。もう時代的にもうね、平成から令和になったことで、もう時代も先に行くわけなんで、はい、今回我々も、進歩したいと思います、はい、今回滝そうめんやっていきたいと思います。はい、待望の企画ですね、これは。まあ、我々の杖部屋ではロフトというものがついておりまして、今回ロフトという高低差を使って滝を落とそうと人工的に滝を作ることができたので、今回、まあ、流しそうめんならぬ滝そうめんをちょっとやっていきたいと思います。装置の方こちらです。では今回ね、こちらの滝の装置を使ってやっていきたいと思うんで、楽しみたいと思います。楽しみたいと思います。まあ降ってくるものをしっかり誰がいかに取って、誰がいかに食事へたどり着けるか。はい、はい、これって勝敗ってあるんですか？勝敗ちなみに、まあ勝敗というか、これから芸術ですね。あ、芸術、食に勝負とかないんですよ。いかに取ってスッと気持ちよく食べれるか、勝負っていうより最終的に誰がいっぱいなれるか。確かに確かに、取れないやつは食事今日できないんで。つまり、そう、そういうことですよ。ゲームの時にお腹いっぱいで終われる。誰がお腹いっぱいで気持ちよくなって終われるかっていう、はい、っていう感じでやっていきたいと思います、はい、それではいけ、マジマジマンジ。じゃあまず一人目、リーダー紫龍、滝そうめんへの意気込みをお願いします。まあ最初言った通りね、新時代はもう滝そうめんの時代だから、はい、で俺はもう新時代を生きていく、まあ人、新時代を駆け抜けていく人として、まあ、今回ね、一発目ね、さらっとってね、まあ、しっかり作って、まあ、1回目でお腹いっぱいになりたいと思いますよ。絶対おもろいから。いやー、緊張するな。こういうのはすごいけんね。よーし。はい、来い。あーじゃっ、あーあーじゃっ、あーあー、取れた取れた取れた、すげえ。いや、グラッツェ、ええ、うまい。ちょ、もうちょっと後ろの気がするな。うわ、びちゃびちゃやびちゃびちゃや、もう思ったより数倍びちゃびちゃやった。あ、私はね、ちょっと箸の持ち方克服したんで、いきたいと思います。しゃべほぼ取れてない。夏だ。夏を感じた。夏やな。ちょっと引っかかっただけ感あるね、今のは。あれが限界だった。あれが言ったらもうなかったもん。もうどうしようもできんかったよ。はい、しゃー。夏といえば、らんまるっていうところあるけんね。流しそうめんしたかったんですよ。そうめん歴で言ったら、らんまるが一番。そうめん歴一番アウトドア。そう、一番。いや、あなたたちが一年多くて、そうめん歴一番高いっていう。お願いします。はい、行きまーす。ほらほらやばい、これ後ろから3問ぐらいしか取れない。これ後ろから見たらめっちゃおもろいわ。おい、これおもろい。いいね。思ったより固まれてくるけど、そっから早いですね。うん、やばい。でも下から上からちょっと決めとったらいいかね。最初のグー、じゃんけん。なんでじゃんけんかね。上の方が有利やんだ。まあまあまあ、まあ、続きまして対決です。2人で、2人でどっちが多く取れるか、どっちが多く取れるか、どっちが多く取れるか。僕上です。で、ランマルが下。いきます、こいやー。いきまー、これもう残り物やけど。1本しか取れない。ほぼ残り物。ほら、上有利やわ。うまい、うまい。やばい。いや、いいね。涼しい、夏感じるわ。夏を感じ取るわ。やばい、めちゃくちゃ。見て、そうめん取れてなさすぎる。そのまま上でいいか。いいか、いいか。じゃあ次、紫龍対芋達です。いきます、やばい。取れたかな。
おいお前違う、取りたかったお前手やないかお前流しそうめんの時お前こうやってるよ、お前こうやって流れ物のすくうか、お前違う、違う、もうこれが限界って、まあこれはちょっとこうやってなんか水めっちゃタラタラ押してくれちょっと待ってまあよくないよ、おいさ、来いよ、かちょっと待って、あ、吸った、なんで意味がわからん意味がわからん何があった、いやーやっぱ夏といったらこうやっぱ汗かくけんね、やっぱ足つる機会も多くなると思う、ね、あーあーうわっうわっ今ね、ここでね、一瞬ムルーってね、掴んだ手よ今うわはい、選手答え、次は私だ、そう、待って、計算するわ、俺一番頭いいけん、距離の計算、いや、距離の計算だから、待て、お前計算中やぞ、お前計算中にやるなよ流しそうめんさん、はい、行くよっつって流れるわけじゃないや、計算させろって、ここで行く、ここで OK、来た、こいやこれだ、いや、これ引っ掛け、これ手じゃないけん、手じゃないけん、ちょっと引っ掛けとるけん、はい、セーフ、いただきます、おぉバカ野郎あ、うまっ、カメラマン暴走し始めた、いいね、いいっすよ、しゃちょっと食べたいって、まだ3本しか食べてない3本しか食べてない、ちょっと取れてない、あいっ、あっ、来た、2本 ?2 本 ?5 本ぐらいしか取れない、5本しか取れない、はい、あっ、あれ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 手が濡れただけやもん、おいおい危ないって、手と顔が濡れただけやもん、もう橋じゃどうもならんと、橋じゃどうもならんから、まあ、時間系一旦さ、一旦つゆ含んどくんでいい、つゆ含んどく、いや、飲んだらいい、つゆそっから飲んだわよ、あー、オッケーオッケー、じゃあまあ、流しそうめんって逆に言うと時間受けできんやん、これからはもう時間受けの時代よ、フィジカルフィジカルの時代、いやびしゃびしゃ確定やん来い来たよ来い来たよ来るよあ、入ってますおい、とりあえず来やかに来たらんけあー、やばちょっと、水美味しくな、これ美味しくないよ、水流せろまあ一番多分ヘディングが得意なんだ、力の際ね、これね、気持ちで前行った方がいいよ、経験者方だから、これ気持ち前行った方がいい、いやうたれた、撃たれた、やられた、はい、成功した、取れた取れた、食ったうわ、すげえああ垂れすげえうまいお前やばいって、下やばい、そんなことなっとるじゃあ行きますね、いきます、じゃあ気持ち前がいいよ、気持ち、カメラマン量が少ない、量小麦粉振ってきていい、もうちょい小麦粉振ってこい、いや、まだいけるじゃない、まだいけるよ、行きます、来るよキャッチできた、いや、水浴びてるね、肩にショルダーチャージ、ショルダーチャージギリファールじゃない、ギリファールじゃない、もう一回ぐらいいっとこう、ちょっとカメラマン、足りんて、カメラマン、さっき声だ
溺れてない溺れてないいいね、美味しそう。いや、食べれてないしね、あいつ。うまそう。うまっ。じゃあ、最後、リベンジした感じでいい。お前だけは食べれてないの。確かに食べれてないね、俺ちょっと。リベンジじゃないこれでも、ね、やっぱ、経験があったけん、ちょっと、前目っていうところがね、大事だね。シリュウやけん、最後、取りやすいように、めちゃくちゃ多めで。それ、顔面抜けたかいっすよ。あと、おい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 あと500、あと500。ニキっすか？ニキ？ウェイウェイ、ソメニキ？ソメニキ。すごいや。あ、取れた取れた。ナイス。うまっ。おーいそうめん浴びすぎやろまあでも、滝そうめんってすげきたおーい滝そうめんって、やっぱこう、滝だから滝ってやっぱこう、打たれるのがそう、滝修行みたいなのあるやん、はい、それも一緒にやばおーい、お前そうめんすなおい、食べ物そらついすんなってうん、うまいいやあ、あ、めっちゃ、しょくちゃいねまだついとるやないかそうめんがいや、よかったねいや最高やっぱ、海も入れたし、そうめんも食えたそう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 、やっぱこう、滝やっぱ、夏を感じたなっていう、やっぱこれね、やっぱコロナ禍でこう、やっぱ外出できないそんな中でも、やっぱこう、室内でもこうやって水遊びみたいな兼ねつつも、しっかり食事も楽しめたっていういやもうこれやったら真似できるけどね家まあ確かに確かにロフト付きの家だったらできるからとか2階階段があるところからとかねできるんでまあ最後のやっぱダイレクトキャッチがやっぱ一番良かったかなっていうまあ途中からちょっとカメラマンがふざけ始めましたけど途中フィーバータイムみたいなありえんぐらい打たれた気がしたけどまあ良かったんじゃないですかいや良かったっすいや良かったねまあこれねまあやっぱ来年もやっぱ俺らといえばもう滝そうめんみたいな、はいはい、これやらんと夏越せんからそうっすね年越せんのと一緒もうこれないと夏終わらんけん俺らの夏がやっとこれで終わりましたとこれでやっと夏が終了最後の企画とラジオが終了して今から秋に入りますよっていうそうこっからやけん修羅の秋がこっから始まる修羅の秋が始まると夏締め夏締めまあ見ない感じだね、はい、まあやりたいと思ったらやってみてくださいまあねぜひねそうね結構ハードなんで嘘くさいなと思ったやつはもう絶対やってそうやってみてくださいまあでもすごくね実際ほんと思ったよりうわっていう感じではないすごいね爽快感がいいんですよ俺らいややばいよ俺らの爽快感結構やばいんで楽しかったです結構楽しかったんで、はい、まあまたね来年も期待してくださいそうね進化したらやっぱ滝そうめんをちょっとお見せできればなとまあ幕開きもねちょっと今回おらんからねいなかったから幕開きにも幕開きも次回、はいしっかり参加してもらって夏を終えてほしいんですけどなんで彼は一生夏です漫画家は来年来年来してこういうキャッチそれ距離感も大事来年はそういう絵を楽しみにしておきましょう今回ね滝そうめんがねあ良かったなとあ結構こいつら落ちてくるそうめんは結構キャッチできてたなと思った人はぜひチャンネル登録高評価をお願いしますありがとうございますじゃあ食べ物しっかり受け止めろよと思った人は、はい、ぜひ、ね、コメント欄も優しくお願いします、はい、待ってます次の秋でお会いしましょうバイバイ。バイバイ。